引き続き、よろしくお願いいたします。お願いします。今ご覧になっていただいたのは、これは西川さん、赤松でよろしいですか。はい、赤松です。赤松。はい。これはですね、今の姿はですね、1番目を取って、2番目が吹いてした時の状況ですと。そうです。ということですね。そうです。と根切りした後ですね、このような状況で芽がたくさん2番目出てきます。と西川さん、この後はどのような手入れをするのかということで、今日この後、ハサミなり、お手入れしてもらうんですが、よろしくお願いいたします。すみません。お願いいたします。はい。はい、じゃあ早速しますね。ですね、これね、2番目吹いてきて、芽がもうね、1箇所に3つ4つ来てるんですよね。これをまずね、処理しなくちゃいけないんですが、その前に、一つ私のやり方としてやりたいことがありまして、皆さんにちょっと今、やってみようと思います。これ何やってんのって言われそうですよね。嘘でしょって、あんなことしちゃってって言わないでください。はいって言いながら天川さんそう思ってるんでしょうね、きっとね。いやいや何やってんの。これ葉っぱ取っちゃったんですか、これ。今ね、去年のフルパ取ってます。去年のフルパ取っちゃうんですか。はい。新芽出すまでは必要だったんですよね、出すまでね。で、今出ましたと。出た後。私ね、これね、なんでこんなことしてるかっていうとね。風呂葉つけておいて、このまんま伸ばすとね、2番目がどんどん伸びていっちゃいますもんで、2番目が伸びちゃうんですか。伸びちゃいますんで、要するにろうそく芽がまた伸びる。要するに2番目の新芽がどんどん伸びちゃいますので、私はこうやってね、風呂葉をね、みんな取っちゃいましてね、きれいにすべて。それでですね、これ抜くとね、新芽取れちゃいますから抜かないんですが、それでこうやった状態で、枝の方向を見ながら、枝を整理してるんですよ、新芽を。元から取っちゃうんですか、いらないもの。そうです、いらないもの。それで、なんでこんなことをしてるかというと、これでですね、抑制がかかりましてね、2番目、これから伸びてくる新芽が伸びにくくなるんですよ。なんでかというと、風呂葉がないから伸びにくいんですよ。だからちょうどいいところで止まるところを今狙ってるわけなんですよね。これからまだ伸びてきますから、この2番目が。で、そのための調整をこの風呂葉を取ることでやろうということで私はやってるんです。だから皆さん、何をやってるのかなってきっと思われる方もいらっしゃると思いますが、私はこうやって調整をね、大きな木はまだいいんですがね、小さな木はね、この調整の方が葉の長さの調整がしやすいですよね。伸びてからだとちょっと遅いんで、今のうちにこうやってね、風呂葉を取っちゃいますと、具合いいんですよね。それとあとね、もう一つはですね、普通の大きい赤松でもそうなんですが、例えば風呂葉がもう茶色くて傷んで汚くなってるようなものをたまに見受けるんですが、その赤松やなんかの場合はやはり風呂葉が汚くて風呂葉がちょっとでも弱ってますと、私も全部風呂葉を取っちゃって新葉だけにしてしまうんですよ。風呂葉を取って、そうするとまたこれがね、その新葉を古っ葉を捉えたことで伸びてきた新芽が止まるんですよね。それは肥料たっぷり水たっぷりってやってると別ですけども、その調整ができますから葉の長さがきれいなところで止めることができるんですよね。だからそのために古葉を取って新葉だけにしてしまうということもやることもあります。だから今年もですね、葉がもう赤松で汚くなっちゃったのがあったんですが、これはもうあえて古葉を取って新葉だけにしてしまったんです。やはり葉が揃い始めましてね、綺麗になってきましたね。でやはり赤でも黒でもゴヨでもそうなんですが、1番目の葉っていうのはやっぱり一番綺麗なんですよね。だからやはり1番目の葉は綺麗だな、2番目の葉も綺麗じゃないとは言わないけれども、1番目の葉やっぱり綺麗だなっていうのはやってみて実感しますからね。だからこうやってこれ切り残しがありますけど、これは23週間で枯れて落ちますから心配ないですから、
残したハサミ入れた後も落ちてくれる。切り残しで切り残しは、はい。でこれやったからって日陰入れないでくださいね。普通に管理する。普通に日向で日向で管理していただいて結構ですから。こんなことすると寂しいなとかね、いろんなことはね思われると思うんですが、寂しいとか賑やかとかじゃなくて葉の調整のためにこれをやってるんですからね。これ取りすぎればちゃんと葉が揃ってきますから。これ西川さん、こうやって新芽2番目こうハサミでカットしてますよね、これ強い芽取ってるんですか？今強い芽取ってますね。強い芽だけ取ってる、強い芽はどんどんいっちゃいますからね、それを切ってる。今調整してね、小さい芽の方に力がいくように今やってるわけですよね。これはあくまでも2番目は2芽残してるんですか、左右というか。まあ2芽というか、これでどっちの方向の枝を使うかという判断のもとに芽を残してるんです。2芽という基準に残してるんじゃなくて、枝を作るためにこっちの芽を残した方がいいのか、こっちの芽を残した方がいいのかというのは、枝をどう作るかというところで残し方を変えてるわけです。だから2芽に残すという基本的なことだけをやってるわけじゃないんです。1芽にしちゃう場合もあるし、2芽残す場合もありますしね。その棚を作るっていうことは。そうです。要するにこの枝をどっちへ向けるかというその判断によって枝を芽を取る方向を考えてるわけですよね。まあ参考までにね、こういうことができますよということを今ね、やってますから、まあ、やってみたい方がやってみられると、またこういうことなのかなってことも分かってもらえると思いますんでね、まあ従来通りのことがいけないということで言ってるわけじゃないですから。通常はその古っ葉っていうか新葉っていうかいつ頃取るものですか？通常っていうのはおかしいですけど、まあ葉が、落ち着いてからですよね、普通はね。要するに2番目が葉がしっかりしたら取るっていうのが普通やってることですよね。でもこれやってるとね、抑制かかってね、伸びにくくなるもんで、それでやってるんですよ、私は。であとはね、こうやってやっておけば伸びてきますから、それでまた後で針金をかけて枝を配置するとか、いろんなことがこれからできるわけですからね。これで十分ですから。まあこれだけのことって言えばこれだけのことなんですけれどもね、こんなことでね、一つやってみることもありますよということで今ちょっとね、やってみたわけですけれども、まあそんなことのところで以上で、終わりたいと思います。ありがとうございます。失礼します。